い、どうもパチモス協会でございます。というわけで本日はスーパーでまた今日も買ってきました。休日の楽しみスーパーのお弁当、カツ丼530円、まあ500円ですね、約500円。そして明星の見せにくいな、大盛りきつねうどん100円。安いなこれ、見えるかな、安いよこれ、安い安いよ本当に。これでいきたいと思います。具はね入ってない、かまぼこ入ってません、ネギも少なめ、揚げは普通なんかな、わかりませんけども、麺はもしかしたら若干薄めにしてやってコスト削減してやるかもしれませんが、まあ100円であればお得かなと思います。まあ、締めて600円ぐらい、いいですね、安上がり。今日もコロナで自粛中、まあ、でもそうなんですけども、昨日ははしゃぎすぎて3回もライブしちゃいました。ゲーム実況も入れれば4回でございます。そんな僕は朝からゴミ捨てをして買い物をしてただいま帰ってまいりました。乾杯、飲むで。さあ食べよう。前そばは食ってんけどな、うまいやん、十分やんこれで、ごつ盛りとこれでもええぐらいやね、節約してる時にカップ麺食うんやったら。遊びにも出ない、買い物も極力しない、そして食べ物も若干節約する。でもう今日で8月は終わりで、クレジットの、支払いの、明細を見たらどうやらね5万から10万の間ぐらい節約できてましたね今月。アマゾンでの買い物が極端に減ったね。で買い物、スーパーに行ってるのも約2万円ぐらいで終わってるし、食費ね。で月に1回ぐらい飲みに行ってたら大体1万円ずつぐらいかかるやん。2回も行けやね、まあ、1回としても1万円ぐらいかかるやん。それをやっていけば、まあ、約そんなもんか、まあ、5万ほどか、10万は嘘やな、5万以上は減ったね、節約できた。この調子でいくと1年やれば60万いくんでしょ、でかいね、でかい。この調子でやっていけば60万いくっていうことや。ただコロナ自粛って強制自粛ですやん、遊びに行けへんし行ったって飲めへんし、酒が飲みたい俺からしたら飲みに行けへんから遊びに行く意味ないもんね。カツ丼です、いただきます。あ、ちょうど12時、うめ、ほんのりあったかかったんですけど1分だけレンチンいたしました。このタイミングでも酒飲んじゃったからさもう出かけられないね。終わっちゃった、今日ちょっと車で走ってて気になったことがあったんですよ。面白い人と出会ったわけではあったわけじゃないんですよ、面白話じゃないけど、道がねまっすぐ
ま、で、お、あの、2車線行ってくるのに片側1車線の2車線悪いな、なんでこんなに明るいなっとんねん、飛びすぎやろ、色が。でね、そこにこう、斜めに入る道があるんですね。まあ言うたら高速道路の入り口みたいな感じ、あの、本線と合流するぞみたいな斜めね。でさ、俺の前に車が2台あったので、その車はこう行って、例えば左、まあこれ合流するんやったら指示器は左、右、これあるでしょ。高速道路だったら、まあ、まず右に出すでしょ。こういうふうに合流するんやったらね、こういうふうに合流するんやったらこっちに指示器出すわけですよ。高速では絶対そうや、左に出さないでしょ。だけどこの車線がこっち向きもこう、こう向けにも走ってる、こう向けに走ってんやったら、こう曲がりたい人は右に出すんですよ、もちろん。でも高速的な感覚で行く人は、この人は右に出してこう合流するんですよ。でも実際は多分これで合流したら左で合流するの、左の指示器で合流するのかなと思って。それが前に2台あったから言うとね、前の人が指示器を右に出してたんですよ。高速道路と一緒のやり方で右に出してるね。まあ、だからこの人はこう行くのかこう行くのかは分からへん、まあ、分からへんじゃん。こう行くのかこう行くのか、こう行くにもこう行くにも出す可能性はあるから。で、次の人は左に出してる、確実にこっち行くの。で、前の人はどこ行くのかどう行くのかで、やっぱ、ま、こっち行ったんですよ。これややこしいよなややこしいよな。高速道路で合流するのにね、右車線出さへんけど、普通の道やったら指示器左の方がいいんでしょ、一緒の合流の仕方したとしても。これややこしいな思ったの。でも正解からすると左に指示器やと思うんだよね。それに決めといたら間違わへんから、僕の車線か、まあ、もう U ターンして反対側行く人からしたらそれでいけるからね。一応そこは多分合流禁止じゃないと思うんですけど、てか反対車線行くの禁止ではないと思うんですよ。うん、ややこしいよね、そういうの。今日はね、結構バタバタと、今日も結局ドラッグストア行ってさキッチンペーパー買うの忘れ、うちのキッチンペーパー消費量半端ないからさ、大体2週間で4本はなくなるんですよ。で、昨日買い忘れてて、あと1本残ってるわぐらいやったけど、でドラグ、そこのドラッグストアに2人ほど、まあマスクしてるけど綺麗だなと思うねお姉様がいらっしゃいまして、まあその子が、その人がレジとかにいなかったんで、もうすぐ帰ってきましたけど、キッチンペーパー1個だけ握りしめてね、すぐ帰り、先にゴミ捨て行きたかったんやけど、なんかうっかりしてて先にドラッグストア行っちゃって、12時までにゴミ持っていかなあかんから、昼休み入っちゃうからね、そのゴミ捨て場所も。ただルート的にはスーパー寄った方が早いから、そっから大体ドラッグストアとかスーパーとかその辺固まってるとこ多いからね、田舎だとね。うん、でスーパー寄って、もうその時点で11時20分とかなっとったんで、スーパーでダッシュで買い物してこれ買ってね、うん、ですぐにゴミ捨て場所行ってゴミ捨てて今に至るということです。まあとりあえず今日のやることはコンプリートした。水槽掃除しようかなと思ったけど、やっぱ面倒くさくてやめちゃったから、洗濯は昨日で終わったし、
ぐうたらかな。まあ、気が向いたらライブしてもええかなとちょっと思ってはいいんだけど、こんな時間にお昼にね、ちゃんと飯食ってる、お腹いっぱいになって酒でも飲んだ日にはね、もうこれもう昼寝案件ですよ。どっかで寝ちゃう、うん、昨日も1時間昼寝したけどさ、もう夜ちょっと寝る前にライブしたけどな、やっぱり眠たくなるもんね、うん、いつもより1時間昼寝したから1時間夜更かししてるかじゃそうじゃなかった、いつも通りだいたい1時か2時ぐらいにいつも寝ちゃうんで、というわけでね、なんてことのない話をねしましたけど、本日はスーパーで買ってきたカツ丼とカツ丼食べたかったん、それと90円か100円の大盛りキツネうどんでございました。というわけでごちそうさまでした。おいしゅうございました。